今日日産自動車と神戸市は酒蔵の多い神戸市のエリアで自動運転技術を活用した実証運行を始めると明らかにしました。このエリアは徒歩で移動するには範囲が広く、公共交通も十分ではありません。そこで自動運転車で観光客に快適に周遊してもらおうというものです。自動運転が酒蔵同士をつなぐ、酒蔵巡りのような楽しみ方もできるようになると、この灘午後の魅力利便性のアップにもつながる。日産自動車はこの取り組みで走行データなどを取得するのが狙いです。実証運行は来年1月から行う予定です。